はい、どうもこんにちは、松塾の松塾です。さあ、今日やっていくテーマはこちらということで、脇街道ということですね。はい、脇街道じゃないですね。はい、脇街道ということになるんですけど、五街道ですね。五街道が基本的には主要な道路ですよということになるんですけど、その主要な道路だけあって他に道路ありませんって言ったら、誰も道運べないんですけど、それ以外の要するに道ですね。はい、五街道以外のまあ道として要するに整備されているところがこの脇街道ということになります。よろしいでしょうか。五街道が主要な道路で、脇街道はそれ以外の道路ということになります。よろしいでしょうか。それでは本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございます。